私は日本共産党を代表して政府提出の原子力規制組織関連法案及び自公両党提出の法案について質問します。法案は昨年3月11日の東京電力福島第一原発事故を受けて提案されてきたものであります。原発エネルギー政策を考える際、忘れてならないことは、いまだ事故の収束が見えない中で不安な日々を送る被害者の方々のことであります。被害の補償と復旧復興がはかどらず、避難者と被災者の暮らしと権利の回復は進んでおりません。事故が浮き彫りにしたものは、東電はじめ電力業界と歴代政府は原発安全神話に浸り、原子炉メーカー鉄鋼ゼネコンメガバンクなど財界中枢が築いてきた原発利益共同体とも言うべき構造の根本的な問題です。加害者である東京電力はじめ利益共同体の責任をどのように果たさせるのか、まず総理の基本的な見解を聞くものであります。原発事故を受けて根本的に見直すべきは、単に原子力規制行政だけではありません。戦後の原子力政策及びエネルギー政策に係る法体系の全体であります。そこで法案について三つの角度から質問します。第一は、原子力利用の推進と規制の分離、独立性の問題です。もともと1999年の JCO 事故の後、11月に日本共産党は、原発の推進機関と規制機関とは完全に分離しなければならないと指摘しました。これは国際的に我が国も締結した原子力の安全に関する条約でも謳われているものであります。規制機関については、その任務を遂行するため、権限、財源、人的資源を与え、十分な体制を確立することを求めてきました。ところが、自公政権はこともあろうに、原発推進の経済産業省のもとに、原子力安全保安院を置いたのであります。この致命的な誤りが今回の事故に結びついたのではありませんか。両案提案者に問うものであります。政府案はこの誤りを認めず、肝心の権限、人材、財源の独立性の原則が守られておりません。法案で権限のある原子力規制庁を置くとしている環境省は、原発推進の一翼を担ってきたではありませんか。環境省は、これまで原発立地アセスメントで、ノーを言ったことは一度もありません。そればかりか、2009年九州電力仙台原発のアセスメント発表時に、当時の環境大臣は、地球温暖化対策のために、原発を推進すると記者会見で明言しました。政府の温暖化対策基本計画でも、今国会に提出している地球温暖化対策基本法案でも、原発推進を法文上に明記しています。もし環境省が原発推進機関でなく、規制機関であるというのなら、以上の3点を反省し、少なくとも地球温帯法案は撤回するか、修正しなければなりません。明確な答弁を求めます。民主党は2002年と2003年に日本共産党、社民党と三党共同提案で独立性の強い旧国家行政組織法の第三条委員会として原子力安全規制委員会法案を提出しました。政権につくと、独立性の強い公正取引委員会型の規制機関とすることをやめてしまったのは一体なぜなのか、明らかにしていただきたいと思います。人材の独立性という点ではどうか。原子力規制組織の職員には、
経産省、文科省などの職員を充てると言われています。規制組織には推進組織のすべての職員を戻さない、いわゆるノーリターンルールを徹底することが必要です。また原子力委員会、原子力安全委員会事務局には、電力、原子力産業など民間企業からの在籍出向が常態化し、原発関係大企業の霞が関出張所となっています。総理、法案はこれを改めるものになっていないのではありませんか？しかも、最近明らかになった原子力委員会と原発関係業界の勉強会と称する秘密会合は、核燃料リサイクルの中止見直しや、使用済み燃料の処理処分問題を、業界に有利に修正しようとするものであり、断じて許せません。ことの経緯と真相をどのように明らかにするのか、総理としてはっきり答弁されたいと思います。財源面の独立性はどうか、エネルギー特別会計の電源開発促進勘定に名前だけの安全規制対策を設けても、原発推進を目的とする電源開発促進税を財源としていることに手をつけないのでは、規制のための財源とはならないのではありませんか？答弁を求めるものであります。環境基本法を一部改正して、これまで放射性物質による汚染について対象外としていたものを環境基本法の中に入れることにしたのは当然のことであります。しかし政府は、放射性物質の海洋投棄については、ロンドン条約によって禁止されているのに、昨年東京電力の低レベルと称する大量の放射性物質である汚染水を海洋投棄しても、ロンドン条約違反に当たらないと強弁してきました。これからもこの立場を取るのですか？はっきり答えていただきたい。また、深刻な故障や太平洋岸の海底に溜まっている放射性物質による水質汚染について、どう対処するのか、明確にお答えいただきたいと思います。第二は、事故原因を教訓とする原子炉規制の問題です。現在、国会事故調査委員会が、福島原発の事故原因の究明と検証作業を行っていますが、東京電力会長や当時の政権中枢に対する調査の途上にあり、新しい事実とともに新たな疑問も生まれています。事故の直接の原因となった地震による外部電源の喪失、これを受けて全国の原発の送電鉄塔の倒壊とその受電施設の耐震チェック及び耐震基準を一体どうするのですか？東電内部でも原発敷地内の南側で、押し波による 15.7 メートルの波高を想定しながら、なぜ津波対策を取らなかったのか、安全よりコスト優先があったのではないのか、また全国の原発の引き波の想定値の見直しと、取水口の位置をいつまでに改善させるのか、はっきりお答えいただきたいと思います。日本原子力研究所をはじめ内外の専門家が、全電源喪失や水素爆発など、今回の問題となった事例について、1980年代後半には研究を進めていました。政府及び東電は、これらの知見に耳を傾けず、なぜ過酷事故対策を取らなかったのですか。事故後の対応の誤りはどこにあったのか。現場で直ちに、炉心を冷却水の上に出させないために、ベントと海水注入など、なぜ収束に必要な対策が遅れてしまったのか。原子力災害特措法、原子炉規制法など、法律上の権限がどう行使され、あるいは行使されなかったのか。この間の経緯をすべて明らかにしていただきたいと思います。総理の答弁を求めます。さらに、福島第一原発4号機の使用済み核燃料プールの耐震強度の解析によって、マグニチュードいくら、震度いくらの地震にまで耐えられることになっているのか、解析手法と安全評価を伺います。
今回新たな知見を既存施設に遡って適用するバックフィット制度を設けるのは当然ですが、福島原発事故ですでに明らかになった知見を電力会社に直ちに実行させることができないのは一体なぜなんですか。これすらなしに再稼働などというのは論外であります。運転期間40年を原則としつつ、さらに20年、都合60年の運転も可能としていますが、総理、これは老朽化原発の半永久的稼働を認めるものではありませんか。福島事故の最大の教訓の一つは、事業者任せの安全評価自主検査が問題であったのに、法案では規制緩和はそのままにして、事業者による安全評価を明記しています。これは事故の教訓に逆行するものではありませんか。明瞭な答弁を求めます。新たな原発の個々の特定機器の個別審査を省略する型式証明を導入するとしています。この制度の趣旨は何か。アメリカでは最短でも申請から48ヶ月の時間をかけていますが、この規制法案には期間の定めがありません。原発輸出のための大量生産を狙ったものではありませんか。仮に事故の際は、申請者の製造者責任はどう問われるのでしょうか。明らかにしていただきたいと思います。第3は、原子力基本法の改正問題です。政府案では、原子力基本法第2条の基本方針で、わざわざ国際的動向を踏まえつつ、放射線対策を行うとしたのはなぜですか。ICRP、国際放射線防護委員会の人体への占領基準は、内部被曝を軽視するものだとして、欧州はじめ内外で厳しく批判されていますが、これをどう踏まえるのですか、答弁を求めます。1955年に制定された原子力基本法は、原子力の利用は平和の目的に限り、自主民主公開のいわゆる原子力平和利用三原則を謳いながら、同時にその一方で日米協定によってアメリカから濃縮ウランの購入を義務付けられ、核兵器保有国であるアメリカが推し進めるアトムズ・フォー・ピースから始まった核の商業利用を通じた世界支配体制に組まれたものです。そのため日本共産党は原子力基本法に反対しました。以来 3.11 までの50年余り、一貫して日米同盟、日米原子力協定の下で、対米従属的なエネルギー政策が進められてきたのであります。福島原発事故を経験した今こそ、この体制の根幹からの見直しが必要なのであります。総理の見解を求めます。今回、自公両党が提案する原子力基本法改正案で、原子力利用の目的について、我が国の安全保障に資することとしたのはなぜですか。提案者にその意図と理由の説明を求めます。この問題は背後にある日米同盟を抜きにして考えることはできません。東芝、ウェスティングハウス、日立製作所、三菱重工業、ゼネラルエレクトロニクスなど、日米原発利益共同体は、世界の原発市場の制覇を狙う戦略を進めています。今、野田内閣の進める原発輸出戦略は、このことと軌を一にしたものではありませんか。先の日米首脳会談において、総理は原子力のハイレベル二国間委員会を設置しましたが、この委員会の目的、任務、狙いは何なのか、答弁を求めます。かつて1978年に、オーストリアでは完成したばかりのツベンテンドルフ原発を稼働するか否かの国民投票を行い、その結果原発を選ばない道を進みました。日本は逆に原発推進に暴走し、年間発電電力量の3割を原発で賄うという異常なエネルギー需給構造にしてしまいました。同じ道を進んだドイツは福島事故の後、2022年までに原発をゼロにすることを決定しました。日本共産党は、今こそ原発ゼロの日本への政治決断を行い、地域の特性に合った再生可能エネルギー、自然エネルギーの爆発的普及に力を尽くし、
その仕事を地域の農林漁業や中小企業に回すことで、地域経済の再生と雇用を確保し、エネルギーの面でも地域経済の面でも原発に依存しない持続可能な将来への道筋を選択すべきだと考えております。総理の決断を求めるものであります。また原子力の規制機関は、原発ゼロへの道に沿って、廃炉、使用済み核燃料処理までの全体を展望した研究開発と技術力でもって、規制に取り組むべきものであります。最後に、私は、ウラン型から始まった原発をゼロに、使用済みの燃料から生まれる核兵器の原料となるプルトニウムを持たない世界を目指すことを訴え、質問を終わります。内閣総理大臣、野田佳彦君。共産党、吉井議員から16問ご質問いただきました。順次お答えをいたします。まず、東京電力福島原発事故の責任についてお尋ねがございました。原子力損害賠償法は、被害者の迅速かつ適切な保護を図る観点から原子力事業者に賠償責任を集中させることとしており、東京電力が一義的に責任を負うこととなっています。政府としては原子力損害賠償支援機構法を整備し、被災者に対して万全の救済が図られるよう対策を講じています。他方で原子炉メーカーなど産業界を含めた関係者においても一丸となって、東京電力福島第一原子力発電所の廃炉や除染といった今後の課題に対し積極的な協力を続けていただきたいと考えております。次に、原子力利用の推進と規制の分離、独立性の問題についてのお尋ねがございました。2000年の省庁再編に際しては、原子力安全行政について責任ある遂行体制を整備する観点から、エネルギー政策としての一体性を確保しつつ、安全規制行政と振興行政等を組織的に分離するため、資源エネルギー庁に特別の機関として原子力安全保安院を新設いたしました。こうした組織体制と事故との関係については、政府事故調等において調査が行われておりますが、政府としては今回の事故の反省を踏まえ、規制当局と推進当局との組織的な分離の徹底を速やかに実現をするべく、原子力規制庁の設立を図ることとしたものであります。次に、原子力規制組織と地球温暖化対策に関するお尋ねがございました。環境省は省エネルギーの推進や再生可能エネルギーの導入促進などを中心として、地球温暖化対策を総合的に実施してきております。また、原子力事故により生じた放射性物質による汚染は究極の環境問題であり、環境省は先頭に立って除染等に取り組んでいるところであります。原子力規制庁については、二度と事故を起こさないとの決意を持って原子力規制行政に取り組む観点から、これまで原発を中核的に推進をしてきた経済産業省等から原子力安全規制当局を分離し、環境保全を任務とする環境省に置くことは、規制と推進の分離の観点からも大きな意義があると考えております。また、今後の地球温暖化対策については、エネルギー環境会議を中心にエネルギー政策と表裏一体で検討しており、今後選択肢を提示し、国民的議論を経て今夏を目途に決定することとしております。検討にあたっては、原発依存度を中長期的に低減することを旨として省エネルギーや再生可能エネルギーの推進等を図ることとしています。地球温暖化対策基本法案に関しては、引き続き国会にてご議論いただきたいと考えています。
次に、参上委員会としない理由についてのお尋ねがございました。今回の事故の教訓を踏まえて、大規模な原子力事故に際して、緊急対応を責任を持って行うためには、内閣から独立した合議制の委員会形式ではなく、内閣の責任の下で迅速な意思決定が行われる組織形態が適切であります。このような認識に立って、政府提出法案では、環境省の外局として原子力規制庁を設置することとしています。民主党はかつて、原子力規制組織として参上委員会を設置するとの政策を掲げていましたが、今般の政府提出法案は、党の政策を現実の大災害の経験と教訓から発展をさせ、危機管理対応を強化したものでございます。次に、ノーリターンルールと民間企業からの出向者についてのお尋ねがございました。原子力規制庁の人事については、指定職は例外なく、また課長クラスも原則として、推進側の府省へは戻らないノーリターン人事とすることとしています。しかしながら、原子力規制庁の立ち上げに必要な全ての職員をノーリターンとしてしまいますと、強い意欲を持って規制業務への参加を希望する優秀な職員が少数にとどまることが懸念をされ、円滑な業務実施が困難となると考えられます。他方、原子力規制庁の中で専門性を持った職員を育てていくことは重要であり、長期的観点から適性のある職員の採用と適材適所の配置をしつつ、将来の管理職や幹部となる人材も含め、職員をしっかりと育成をしてまいります。また、原子力規制庁においては、規制対象となる事業者の従業員が、一定期間後に元の企業に復職することを前提とする、いわゆる在籍執行の職員としては受け入れない方針であり、この運用を徹底をしてまいります。次に、原子力委員会と関係業界との会合についてお尋ねがございました。原子力委員会の原子力発電核燃料サイクル技術等検討小委員会において、核燃料サイクルの選択肢の定量評価を行ったところであり、コストや廃棄物量などのデータ提供等を受けるため、事業者を含めた関係者を集めた会合を開いたものであり、業界に有利に修正するためのものではないと承知をしています。しかしながら、原子力行政の遂行にあたっては、国民の信頼確保が必要であり、会合の運営に際しては、疑念を招くことがないよう、当該小委員会の運営のあり方の見直しも含め、十分に留意をして対応してまいります。次に、財源面の独立性についてお尋ねがございました。政府提出の法案において、特別会計に関する法律を改正し、推進側省庁からの独立性を確保しつつ、必要な予算を確保するため、原子力安全規制対策という区分を設けることとしております。この区分に計上される予算については、原子力規制庁から環境省を通じて財政当局に要求することとしており、実質的にも推進省庁からの独立性が確保されることとなっています。次に、放射性物質の海洋投棄とロンドン議定書との関係についてのお尋ねがございました。ご指摘のロンドン議定書は、陸上で発生した廃棄物等を船舶等から海洋へ処分する行為等を規制する条約であり、昨年の原発施設からの放射性排水の海洋への放出は、同議定書の対象とはならないものと認識をしています。他方、低ベルとはいえ、放射性物質を含んだ水を放出させざるを得なかったことは大変残念であり、政府としては再度の海洋放出を防ぐために万全を期すとともに、我が国による様々な対応について、近隣国に対する丁寧な説明や国際社会に対する情報提供に引き続き努めてまいります。次は、送電鉄塔の耐震性、津波対策についてお尋ねがございました。先般の東日本大震災の際、東京電力福島第一原子力発電所では、地震による近傍の盛り土の崩壊に伴う送電鉄塔の倒壊等により、全電源喪失状態に陥りました。外部電源については、昨年4月に複数ルート回線の確保などについて事業者に指示し、6月までに確認をしています。送電鉄塔の強度については、40メートル毎秒の風圧荷重等に耐える設計であれば、
今回の東京電力福島第一原発を襲った地震動よりも大きな地震動に耐えられることを確認をしています。津波対策については、東京電力福島第一原発を襲ったような津波を想定し対策を講じられなかったことは事実であり、政府としても重く受け止めなければならないと考えています。今回の東京電力福島第一原発の事故において、想定を 9.4 メートル上回る津波に襲われたことを踏まえ、それと同程度の津波により全交流電源喪失に至ったとしても炉心損傷に至らない対策を緊急安全対策等により講じています。これに加え、今後専門家の意見を聴取しながら今回の知見も踏まえ、津波対策全般に関して検討を進め、引き波を含め津波の評価を適切に実施し、極力早期に適切な対応を取るよう取り組んでまいりたいと考えています。次に、シビアアクシデント対策と再稼働の是非についてのお尋ねがございました。政府としてはこれまで東京電力福島第一原発の事故のようなシビアアクシデントが起きうることの認識や、国際的な動向を迅速に取り入れる姿勢が欠けていたことなどの問題があったと考えています。このような問題は大きな反省点ですが、今般の事故対応においては、実際弁と及び海水注入について原子炉等規制法第64条第3項の規定に基づき、当時の海江田経産大臣から措置命令を実施するなど法的権限を行使したところであります。これに関連して政府事故調や国会事故調等にて検証がなされるものと承知をしています。東京電力福島第一原発4号機の使用済み燃料プールの耐震安全性については、これまでに水素爆発による損傷状況等を模擬した上で評価を実施し、東日本大震災と同程度の震度6強の地震が発生しても評価上は耐震余裕があることを専門家の方々にも確認いただいており、さらに念のために使用済み燃料プール底部の補強工事を実施するなど安全性の向上に努めてきております。これまで事故の検証を行った結果、事故原因及び事象の進展に関して基本的な理解が得られていると考えます。得られた知見のうち、直ちに実施すべき緊急安全対策などについては事業者にその実施を指示し、すでに対応済みです。一方、今後原子力安全規制に反映すべき事項については新たな規制組織の下で実施されるものと考えます。再起動に関しましては、政府としてはこれまで約1年間にわたり専門家による検討を踏まえ、積み重ねてきた知見や対策を国民の目から見て分かりやすく整理したものとして、原子力発電所の再起動にあたっての安全性の判断基準を取りまとめました。この判断基準は、今回の原発事故と同様の事故を起こさないための対策の実施を現行法体系化の下で追加的な法規制として求めると同時に、今回の事故に関する現時点での最大限の知見を反映し、法規制化を待つことなく、それらを先取りして高いレベルの安全性の実現に向けた取り組みを求めるものであります。定期検査で停止中の原子力発電所の再起動については、安全性の確保が大前提です。再起動を判断するにあたっては、こうした判断基準に照らして安全性を厳格に確認をしてまいります。次に、原子力発電所の運転期間及び事業者による安全評価と事故の教訓との関係についてのお尋ねがございました。運転期間の制度は、原子炉の運転を40年または60年間認めるものではなく、今回提出している法案による規制強化が施行されますと、最新の技術的知見を踏まえた技術基準に適合していない原子炉は、40年以内であっても運転をすることができなくなります。次に、先般の事故の教訓として、重大事故への対策が事業者の自主的取り組みに委ねられ、事業者も安全基準さえ守ればよいとして、新知見を踏まえた自主的な安全対策に消極的だったという点が挙げられます。本法案においては、重大事故対策を事業者に義務付けるとともに、国が定める安全基準を超えて、自ら安全性向上に向けた取り組みを行うよう義務付けます。こうした規制強化に伴い、国が行う検査についても実効性が上がるよう、検査官の育成も含め対応を強化をしてまいります。型式認証制度についてのお尋ねがございました。安全性を向上させる対策の中には、
各地の原子力発電所で共通の機器等の導入が必要となる場合があります。今般導入する型式認証制度は、複数の施設で共通的に導入が可能な設備について、その導入にかかる原子炉設置者の許認可取得をそれぞれ個別に行うのではなく、あらかじめ認証しておくことにより、手続きに要する時間などを軽減し、安全性向上に資する設備の導入を加速しようとする趣旨のものです。したがって、ご指摘の米国における原子炉全体としての形式を認証する仕組みとは、当面念頭に置いている対象が異なり、審査機関などを一概に比較することはできません。なお、型式認証を受けた製造者等に対する報告徴収や立ち入り検査を行い、該当する機器の健全性等を確認するとともに、仮にこうした検査などを忌避した場合には、型式の認証を取り消すことができる仕組みとしています。また、万一、型式認証を受けた機器等に起因して事故が発生した場合、製造者等に対して罰則規定等はないものの、原子力発電所における事故の責任は一義的に事業者が取ることとなっており、責任の所在が曖昧になることはありません。次に、原子力基本法の基本法日時についてのお尋ねがございました。今般の事故を踏まえ、我が国の原子力利用の基本方針については、これまで以上に安全の確保を重視したものとする必要があります。その際、安全の確保の内容を具体化するにあたっては、IAEA を含む国際機関の考え方や、諸外国の原子力安全確保のあり方の動向を踏まえ、国際基準にも合致したものとする必要があると考えたものです。放射線防護の考え方については、国際的にも幅広い議論があることを承知をしています。これらの議論の動向も把握しながら、安全の確保を行っていくべきと考えています。原子力に係るエネルギー政策見直しについてのご質問をいただきました。もとより、我が国の原子力政策は、原子力基本法の原子力平和利用三原則の堅持のもと進められてきているところであります。また、日本は自らウラン濃縮を実施するなど、ご指摘のような対米従属的なエネルギー政策を進めてきたとの指摘は当たらないと考えております。いずれにせよ、今後のエネルギー政策のあり方については、昨年の東京電力福島第一原発の事故を踏まえ、現在エネルギー環境会議において抜本的な見直しを行っているところであります。次に、原発輸出及び民生用原子力協力に関する日米二国間委員会についてのお尋ねがございました。原子力協力に関しては、昨年の原発事故を踏まえ、事故の経験と教訓を世界と共有することが重要であり、これにより国際的な原子力安全の向上に貢献していくことは、我が国が果たすべき責務と考えます。この観点から、諸外国が希望する場合には、相手国の事情を見極めつつ、核不拡散、平和的利用等を確保しながら、相手国に高い水準の安全性を有する技術を提供し、原子力協力を行っていくことには基本的な意義があるものと考えます。我が国が原子力協力を進めるにあたっては、こうした観点に立ち、各国それぞれのケースに応じて判断しており、その意味でご指摘のように、世界の原発市場の制覇を狙って無制限に原発輸出を進めているわけではありません。また、民生用原子力協力に関する日米二国間委員会は、廃炉、除染といった事故対応のほか、原子力安全や核セキュリティに関する日米間の意見交換、研究開発交流の調整の場として設置するものであり、委員会の活動を通じて、こうした分野での日米間の協力を強化していく考えであります。最後に、持続可能なエネルギー政策についてのお尋ねがございました。再生可能エネルギーについては、7月1日の固定価格買取制度の施行を控え、調達価格の案を公表したところであります。これを受け、市場では現在様々な事業化プランが検討されており、政府の試算では本年度だけでも250万キロワットの再生可能エネルギーの導入拡大が進むところを期待をしています。また、政府としては農林漁業の健全な発展と調和の取れた再生可能エネルギーの導入を促進し、農産漁村の活性化を図るため、今国会に農産漁村における再生可能エネルギー電気の発電の促進に関する法律案を提出したところであり、審議をお願いしているところであります。導入拡大が進めば、太陽光の設置工事といった市場はもとより、山間部における未利用の森林資源や水利、水利資源の活用、さらには太陽光パネルや
風力発電機の製造市場なども拡大し、地域経済の再生や雇用の拡大にも貢献することが期待されます。このため政府としても固定価格買取制度や審議をお願いしている法案に加えて、立地に関する規制の見直しや研究開発支援など考えられる政策を総動員して再生可能エネルギーの導入拡大に取り組んでまいります。残余の質問については関係大臣から答弁をいたします。環境大臣、細野豪志君。故障や太平洋岸の海底の放射性物質による水質汚濁についてお尋ねがございました。陸地から放射性物質が河川、湖沼、海域に流出し、海底の土が汚染されていることについては重要な問題と認識をしております。放射性物質による汚染の対処につきましては、まずは人の健康の保護の観点から、子どもの生活環境を中心とし、住宅等の生活圏を優先的に除染を実施することが重要だと考えているところであります。海底の土の放射性物質については、雨により陸地から放射性物質が流入するのは避けがたいこと、海底、水底の土の放射性物質は常に移動することから、まずは陸地の除染を着実に実施するとともに、水環境のモニタリングを継続し、環境中の放射性物質の動態解明を進めることが重要であると考えております。このため当面は放射性物質の拡散の有無及び汚染状況について把握をするため、必要なモニタリングに努めてまいります。経済産業大臣、枝野幸男君。まず私から得られた知見の反映に関するご質問に対してご答弁申し上げます。今般の事故の原因については、政府の事故調査検証委員会から中間報告が出ております。また原子力安全保安院に4つの意見聴取会を設置し、外部の専門家も加わっていただいた上で、公開のもとに詳細な調査検証を行ってまいりました。これらを通じて得られた知見のうち、直ちに実施すべき緊急安全対策やシビアアクシデント対策などについては、事業者にその実施を指示し、すでに対応が取られているところであります。一方、今後の原子力安全規制に反映すべき事項については、新たな安全規制体制の下で実施されるものと考えておりますが、こうした法規制化を待つことなく、これを先取りして高いレベルの安全性の実現に向けた取り組みを求めているところであります。こうした考え方のもと、原子力発電所の再起動にあたっての安全性の判断基準を取りまとめたところでありまして、この判断基準は政府としてこれまで約1年間にわたり専門家による検討を踏まえ、積み重ねてきた知見や対策を国民の皆さんの目から見て分かりやすく整理したものであります。定期検査で停止中の原子力発電所の再起動につきましては、安全性の確保が大前提であり、これを判断するにあたっては、こうした判断基準に照らして安全性を厳格に確認をしてまいります。次に、原発輸出戦略に関するご質問にお答えをいたします。政府としては、今回の東京電力福島第一原子力発電所の事故を踏まえ、事故の経験と教訓を世界と共有することが重要であり、これにより国際的な原子力安全の向上に貢献していくことは我が国が果たすべき責務と考えております。この観点から、諸外国が希望する場合には、相手国の事情も見極めつつ、核不拡散、平和利用等を確保しながら、相手国に高い水準の安全性を有するものを提供するなど、原子力協力を行っていくことには、基本的な意義があると考えておりまして、日米の二国間関係においても同様な考え方に立っているところでございまして、ご指摘のようなことは当たらないと考えております。以上でございます。提出者、枝康之君。共産党の吉井秀勝議員に、の質問にお答えいたします。まず、原子力規制組織の独立性について、ご質問がございました。
まあ、現行の原子力規制組織の抱える問題が今般の原子力事故にどのような影響を与えたかについては現在国会事故調査委員会において調査中であり、詳細については来月にも予定される報告書を待ちたいと思います。もっともご指摘のように従前の原子力規制組織については原子力発電の推進を担う経済産業省とその規制を担う原子力安全保安院とが一体となっていたため独立した規制上の判断と決定が担保されず安全規制が歪められる事態が生じていました。また IAEA 等の国際基準から見ましても原子力の推進を担う機関とその規制を担う機関は明確に分離されるべきことは明らかであります。まあ、この点につきましては我々も反省しなければならないところであります。まあ、だからこそこの反省を踏まえ事項案では原子力規制組織を独立行政委員会すなわちいわゆる三条委員会として設置することとし十分な権限人事及び予算が担保された上で原子力事業者のみならず他の行政機関や政治部門からも独立して職権を行使できることとしたところでございます。まあ、次に、原子力規制法に、基本法について、原子力基本法において、原子力利用の目的について、我が国の安全保障に資することを規定した理由について、ご質問をいただきました。まあ、原子力利用における安全の確保に関する規制については、原子炉等規制法に詳細が定められておりますが、原子炉等規制法には、原子力施設及び輸送時における核物質の防護に関する規定が置かれております。また、核燃料物質等に関わる技術は軍事転用が可能な技術であることから、これを防止するための保障措置に関する規定も置かれております。これらの措置は、我が国の安全保障に関わるものであることから、事項案では原子炉等規制法及び原子力基本法において、その究極的な目的として、我が国の安全保障に資するを明記するとしたところでございます。以上でございます。